タブレット型端末や電子黒板を使って授業を行う ICT 教育。立川市では2年前から2年計画で市内すべての小中学校に導入を開始しました。平成27年度は小学校2校と中学校9校すべてに LAN の敷設と教員用と児童生徒用の端末を導入し、 ICT を活用した授業が行われています。昨日の調印式では ICT 教育の実施にあたり、端末の提供や教員の指導を行ってきた日本マイクロソフト株式会社と立川市が協定を結び、改めて子どもの学力向上のための連携と協力を約束しました。協定の内容は、タブレット端末を使った授業を行う教員に対する指導や、教員同士が指導法の研究を行う際のアドバイザー、設備面のフォローなどの項目が含まれています。日本マイクロソフト社では、これまで学校単位での ICT 教育の支援は行ってきましたが、市全体の取り組みに協力するのは日本初の試み。これからの国際社会を生き抜く力を持った子どもたちを育てていきたいと話していました。これからますます教育に対する取り組みというものが、やっぱり着目されておりまして、例えば科学技術教育ですとかプログラミング教育みたいな、そういったものにもこれから着目して、文科省の方でも、強化していこうというような話の中ですね、私どもはそういったところにもものすごく強化しておりますものですから、この取り組みを早く次のステップに成功させて、そしてまたそういった新しい幅広い分野まで含めてご支援できるように、そして立川市様のお役に立てるように、そういうことが取り組めればなというふうに思っております。